へえ、そんで、うん、うん、なるほど。そういう感じ。だって、別に興味ねえもん。は？ないっしょ。当然だと思うけど。は？あ、そう。特に興味も本当にない。どうでもいいじゃんって思ってる。は？当たり前じゃんだから。さっきから言ってんじゃん。興味もないしどうでもいいって。なんでかわかる？別にお前彼女でもなんでもねえし。そういうことです。俺には一切お前の話は関係ない。まあな。彼女ならな。ま、これはうまかった。サンキュー。んじゃ。は？アドバイス？いい女になれば、そんだけ。じゃあな。くそめんどくさ。なんでこんなことのために呼び出されたんだよ。ああ。もしもーし。お疲れ。今？なんもしてない。わかった。うん。5分以内に行く。うん。待ってて。オッケー。同じ時間割くならこっちに割いて当然ってやつだ。お待たせ。大丈夫だった？変なやつに会わなかった？そっか。よかった。本当にくだらない用事。別に、お前が気にすることじゃねえよ。ねえ、やっぱりなんか変。どうかした？はあ、あいつらか。気にすんなよ。言いたいやつに言わしとけ。え、俺さ、興味ないやつには本当に興味ないから。そんな相手に、呼ばれて5分以内に行くとか言って会いに来ると思う？そこ、覚えておけよ。何が不安？それはさ、お前が待ってくれって言うから俺待ってんだけど。俺を待たせてるってことは、そっちから言ってくれんじゃないの？違う？ああ、俺のお姫様はわがままだな。
言ってほしくなった。でも俺にそれ言わせたらもう後戻りできないよ。後悔しない？やっぱり嫌だって言われても話してあげられないよ。それでもいいの？そっか。なら俺のものになって絶対悲しませたりしない。違うか。俺のものになれよ。こっちが好きなんだっけ？ほんとわがままだな。ま、そんなとこが好きなんだけどね。シャイな割に自分の意思ははっきりしてて。ん？何それ？あんまり可愛すぎるのやめてね。俺が我慢できなくなっちゃう。今はこれくらいで勘弁しといてやる。顔まで真っ赤。あ、いや、悪い。ちょっと風邪気味で。あ、キスしちゃった。まあ、お前の方が悪化したら、俺が1から10まで面倒見てやれよ。ああ、やっぱ風邪だった。お前大丈夫だった？ほら、昨日キスしちゃったし。平気？それならよかった。映したら悪いから、あんまそばにいるんじゃねえよって言いたいけど。今一番、お前にそばにいてほしい。せっかく俺のものになったんだ。それくらいいいだろ。その覚悟くらいできてただろ。たく。いいよ、別に寝てるほどじゃない。じゃあ、一緒に寝てくれんの？それなら考えてもいい。そうじゃないんだったら黙ってそばにいて。そんな心配すんなって。人も俺もそんな変わんねえよ。失礼なやつだな。狼だって風邪はひくよ。それに、半分人間みたいなもんだし。なんで狼なのかって。さあ、それは俺に聞かれてもな。じゃあ、お前なんで人間なの？って、聞いてんのと同じだから。あ、ねえそこ。もっと。他のやつは嫌だけど、お前になら耳撫でられんの気持ちいい。ねえ、
もっと、うん、このままさ、お前のこと食べちゃっても怒られないかな。冗談だよ。さすがにそれはしないって。ったく。ちょっと押したらいけるかと思うと、意外と強気のとこあるよな、お前って。まあ、そんなとこに惚れてんだけど。マジでちょっとだるいかも。ねえ、やっぱり抱き枕。お前の体温がいい。そうじゃなきゃ寝れない。ね。今取って食ったりしないから、お願い。抱きしめさせて。いい子だね。今日はこのままな。ああ。食わないとは言ったけど、返すとは一言も言ってない。帰れると思うなよ。やあ姫、今日の動画も楽しんでくれたかな。君にとって素敵な時間になっていたらいいな。また、俺に会いに来てね。いつでも君を待ってるよ。俺の可愛いお姫様。次会えるまで浮気しないで待っててね。